このコーナーでは次々と登場する奇想天外なアイデアに感動、そして思いっきり笑えます。痛い。続いてはエントリーナンバー3番、鈴木さんです。ひときわ大きな箱ですけれども、はい、怖い。何ですかこれ。これは鷹のロボットなんです。鷹のロボット。ちょっと前に来ていただきますか。前に来て、はい、あ、首が動き始めましたよこれ、すごい。実はですね、この部分にセンサーがついてるんです、うん、なのでカラスがこう近づいてきたら首を動かしたり羽が膨らんだりして脅かす仕掛けになってるんです。あ、一生懸命動いてるのはもしかしてカラス。カラスですね。爪と爪の間に首が挟まってるところ。助けてっていうところですね。いやでもこれ強烈なインパクトありますね、はい、これちょっとゴミを捨てに行くのもちょっと怖いですね。鈴木さんがカラス撃退に取り組み始めたのは4年前。市の職員として魚市場に勤務していた時、生ゴミに群がるカラス対策を頼まれたのがきっかけでした。鈴木さんはタカロボットを屋根に置き200羽のカラスを見事蹴散らしました。そして最近タカロボットにさらなる改良を加えたといいます。音が出るようにしました。すごい。実はこの鳴き声、鈴木さん自身が録音したものです。しかもその過程で新たな発見をしたというのです。私はちょっとカラス語を勉強して、カラス語何の意味なのかが ある程度分かりかけてきてるんですけども、まずその今敵がいないよ、安心していいよというコミュニケーションなんですけども、はい、それはカーカーカー3回繰り返すんです。やっていいですか。あ、いやいや。え、もう一度いいですか。カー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 カカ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 。すごいですね。なんかカラス語のなんか教室とか開けそうな。そしてね、今回なんと東京に来て東京のカラスともお話をされたんですね。そうですね、福岡の方法で、東京にこう臨んだんですけども、ちょっと相手していただけなかったですね。無視されちゃいました、方言があるのかもしれない。方言ないだ。方言が。別の檻で実験しました。効果部門第1位はタカロボットでした。一方タカロボット、作り始めて2時間、できたのはタカが捕らえているカラスだけです。あとどれぐらいかかりますか。そうですね、あと半日ぐらいはかかると思います。やめますか。そうですか。というわけで、それでは続いてこの方です。さあ、そして新コーナー、あなたの妙案試します。安田さん、私ですね。カラスの撃退法の体当たりでリポートする安さんに、今より痩せて